バズりたいニュースのお時間です。速報です。神奈川県横浜市の横浜市民防災センターに天使がいるとの情報が入ってきました。現場と中継がつながっています。現場の宮崎さん。宮崎です。私は今横浜市民防災センターに来ています。こちらに天使がいるとの情報が入っていますが、あ、すみません、ちょっとお話いいですか？あれ、どこかでお会いしましたか？こちらに天使がいるって聞いたんですが。え、それって私たちのことかもしれない。横浜市消防音楽隊の絶対バズりたいチャンネル。皆さん、こんにちは。私たちはボートエンジェルス119のあやめとあみです。今回は港の天使と噂のボートエンジェルス119について紹介します。ボートエンジェルス119とは横浜市消防音楽隊のドリルチームで、ストレートトランペットという楽器を使った演技をします。このボートエンジェルス119という名前は一般の公募によって決まりました。バズりたい。さて、今こちらでは訓練に潜入しています。隊員の皆さんが持っているのがこのストレートトランペットです。トランペットを伸ばしたような形ですが、音は出ませんので演技専用の道具として使用しています。重さは約 500g、 ペットボトル1本分と同じくらいです。ではこれを使ってどんな演技をするのでしょうか。今回は技の一部を紹介したいと思います。バズりたい。まずはスクリューという技です。右手で器用に回していますね。体の後ろ側と前側を通過しながら回しています。さあ、綺麗に決まりました。次は放水と呼ばれる技です。消防士が放水しているかのようなポーズですね。キレッキレでかっこいいです。最後は3連発で回しました。ストレートトランペットを左手に持ち替えて敬礼です。さあ、決まりました。素晴らしい締めくくりです。かっこいい。他にもたくさんの技があり、その数はなんと80種類以上にも及びます。バズりたい。さて、あちらには違うものを持った人がいますね。これはドラムメジャーという人だけが使用するもので、式場と言います。で、あれ、アミさんどこ。実は私もドラムメジャーなんです。かっこいい。ドラムメジャーは街頭パレードなどで舞台の行進、停止、カーブなどを指示する吹奏楽でいう指揮者のような役割を担っています。ドリル演技ではストレートトランペットを操る隊員と一緒にドラムメジャーも演技を行い、さまざまな技を披露します。バズりたい。ボートエンジェルス119の隊員はこれらの演技を組み合わせてステージドリルの演技をしているんです。私たちの演技動画はこちらの動画でご覧いただけます。さらに次の動画ではなんとボートエンジェルス119の新たな演技動画を投稿予定ですので、チャンネル登録をしてお待ちください。また私たちは横浜市内のさまざまなイベントでも演技を披露しています。ぜひ港の天使たちを直接見に来てください。演奏会情報は音楽隊のホームページからご覧いただけますので、そちらのチェックもお願いいたします。横浜市消防音楽隊の絶対バズりたいチャンネルでは、今後皆さんの知りたいにお答えするさまざまな動画をたくさん配信していきます。この動画の他にも音楽隊の魅力たっぷりの動画を投稿しておりますので、そちらもぜひご覧ください。それではバイバイ。また見てね。
港の天使は実在しましたね。以上、本日もご覧いただきありがとうございました。